今やジャニーズを代表する人気グループとなったSnowman。Snowmanの魅力として9人がそれぞれが自分の持ち味を持っていて、さまざまなジャンルで活躍していることが挙げられるでしょう。さまざまなタイプのイケメンがさまざまなジャンルでその力を発揮しています。飛ぶ鳥を落とす勢いで活躍し続ける彼らですが、デビューまでの道のりは決して順風満帆ではありませんでした。しかしその経験から生まれた彼らにしかないカラーがあるように感じます。2019年、スノーマンはそれまでのメンバー6人に新加入の3人を迎えて活動をスタートさせました。その新メンバーの一人、向井康二さん。スノーマンのメンバーでは唯一関西出身で、関西ジャニーズジュニアとして長年活動をしていました。明るくて人懐っこいキャラクターで、スノーマンの中でも弟キャラが定着しています。今やバラエティ番組でもその存在感を示している向井康二さんですが、スノーマンに加入しデビューするまでは苦労の連続だったようです。向井康二さんはタイ人の母と日本人の父を持つハーフであることも有名ですが、ジャニーズに入るきっかけはスカウトでした。その後2006年から関西ジャニーズジュニアとして活動を始め、数々のユニットやグループで活動をしています。まずは同じ頃入所した兄である向井達郎さんとムエタイ向井ブラザーズとして活動。当時は関ジャニ∞のバックダンサーを務めるなどの活動をしていましたが、2009年に解散。向井達郎さんは事務所を退所しています。次にリトルギャング、シャドウウエストというグループに所属し、その時のメンバーであった金内斗真さんと元キング&プリンスの平野翔さんと共に2012年に金冠を結成します。キング&プリンスの永瀬廉さんや、なにわ男子の西畑大吾さん、大西流星さんで結成されたなにわ王子と共に関西ジャニーズジュニアを代表するグループとなりました。華々しい活動と思われましたが、この時向井康二さんは大きな挫折を味わっています。2014年に関西ジャニーズジュニアからジャニーズウエストがデビューしました。向井康二さんはジャニーズウエストのデビューが決まった時、ジャニー氏に自分もジャニーズウエストには入れないと直談判しましたが、ユーはここじゃないよと言われてしまったと自ら明かしています。向井康二さんはこの時ジャニーズに入所して8年が過ぎていて、デビューを焦るのも無理はないでしょう。焦る気持ちとは裏腹に、向井康二さんはそのままジュニアとして活動をしていきます。結成から間もなく BS 富士の番組毎度ジャーニーが始まり、金冠となにわ王子は活躍を見せていきますが、2015年春に金内斗真さんが事務所を退所し、夏には平野翔さんがミスターキング VS ミスタープリンスのメンバーに選ばれ、活動拠点を東京に移したことで金冠は事実上の解散となりました。そしてなにわ王子も永瀬廉さんのミスターキング VS ミスタープリンス加入によって解散となります。この頃の関西ジャニーズジュニアはジャニーズウエストのデビューや平野翔さん、永瀬廉さんの東京進出によるグループの解散によって主力を失った状態で、ファンはその様子を焼け野原と言っていました。そんな焼け野原時代の関西ジャニーズジュニアを牽引し続けたのが向井康二さんや西田大吾さん、大西流星さん、そして現在俳優として活動している室龍太さんの4人。ファンの中では新しいグループはこの4人で結成されるものと思っていたのですが、2018年に結成されたなにわ男子のメンバーに向井康二さんの名前はありませんでした。なにわ男子の結成、そして自分がメンバーに入っていないことを向井康二さんはマネージャーからの電話で知ることになり、近くの駐車場でしばらく泣き続けたといいます。後に向井康二さんはこの時の気持ちを自分で言うのもなんだが、当時関西ジュニアのトップ2くらいにはいたのに、なにわ男子のメンバーに選ばれずとてもショックだった、切り捨てられたような気持ちになったと明かしていました。挫折を味わった向井康二さんですが、その後に考えたのは、グループに入れてもらえないなら自分でグループを作ろうとジャニー氏に企画書を持っていったそうです。この時事務所を辞めようとも考えていたそうですが、やれることは全部やっているのかと思った末、もう一度ジャニー氏に直談判することにしました。この頃に向井康二さんの人生は大きく変わっていきます。時期は定かではありませんが、おそらく企画書を持っていったタイミングで
スノーマンデビューの立役者である滝沢秀明さんから声をかけられていました。事務所を辞めようと思った中でジャニー氏に持っていった企画書、この企画書を受け入れてもらえなければジャニーズを辞める決意だったのかもしれません。そんな向井浩二さんに滝沢秀明さんは、来年の滝沢歌舞伎に出てもらうから辞めるなよ、お前はこっちだからな、と声をかけたそうです。滝沢秀明さんの言葉通り、2019年1月に向井浩二さんはスノーマンの新メンバーとして加入しました。悔しい思いをしてきた向井浩二さんでしたが、スノーマンだからこそ向井浩二さんの良さが発揮できていると感じるファンも多いようです。スノーマンはパフォーマンスにおいては圧倒的でしたが、バラエティという場面においては殻を破れない雰囲気がありました。アイドルとしてトップになるために、高いパフォーマンスとともに面白さや親しみやすさも欠かせない要素であるということを滝沢秀明さんは分かっていたのかもしれません。初期メンバー6人にジャニー氏が言った YOU たちはデビューできないよという言葉も、もしかしたらそのような意味を含んでいたのかもしれないと考えています。向井浩二さんという親しみやすさや自分の殻を破る面白さを取り入れたことは、他のメンバーにも大きな影響を与え、9人で活動を始めたスノーマンは今までの良さを生かしながら新たなステージにたどり着いたと感じました。弟キャラとして自由なキャラクターを想像してしまいますが、向井浩二さんはメンバー内のバランスをよく理解し、お笑い要素を引き出せるよう上手に立ち回っている様子が、特にスノーマンの YouTube チャンネルでは多く見ることができます。繊細な気配りとメンバーを盛り上げようとする優しさのある向井浩二さんの笑いは、誰も敵を作らない独自の笑いを確立しているようにも感じました。その優しい性格は様々な場面でメンバーから語られています。渡辺翔太さんがライブ期間中に喉の調子が悪く悩んでいると、向井浩二さんが目黒蓮さんと共に「ショッピー今日の歌いいね」と声をかけてくれたと話していました。年上であり事務所の先輩でもある初期メンバーに対してフレンドリーに接してはいますが、フレンドリーさの中にも敬う姿勢を忘れていないように感じます。メンバーそれぞれの良いところを知り、積極的にアピールしたり、良いところが生かされるような振る舞いをしたりする部分を見ていると、向井浩二さんがスノーマンであることを楽しみ、メンバーを大切にしていることが伝わりますね。スノーマン加入当時、関西から一人上京し、なかなかメンバーに馴染めなかった向井浩二さんを初期メンバーが積極的に声をかけ、コミュニケーションを取ってきました。そのことを向井浩二さんも理解し感謝をしながら、今も彼らと共に活動しているのだと思います。直談判してもデビューすることができなかった向井浩二さんに対して、関西ジャニーズに向井浩二は必要なかったと感じる人もいるようでした。しかしそれは全くの誤解で、向井浩二はスノーマンに必要な存在だった、向井浩二だからこそスノーマンを飛躍させることができたと思ってもらえれば嬉しいです。みんなの万能調味料こと塩麹よりも向井浩二という向井浩二さんのキャッチフレーズの通り、彼の存在は他を生かし良さを引き出してくれる存在でしょう。今回はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価をぜひよろしくお願いします。